信長は雑賀衆を討ち、紀州を平定した。畿内で彼に逆らう者はいなくなった。信長は天下布武の総仕上げとして光秀、秀吉、勝家らを軍団長に任命、全国各地を制圧させた。そして自らは毛利を攻める秀吉に加勢すべく、わずかな手勢を率いて京の本能寺に入った。その夜、深い闇の降りた京の道を本能寺へと向かう一軍があった。織田の将、本能寺の変。木をたがえて咲く奇妙な花よ、この桜を植えし時にいた長政はすでになく、久秀も言った。次は誰が来るか。申し上げます、明智光秀様、ご謀反。そうか、うぬか。敵は本能寺にあり。おお、戦なき地平見るために。埼玉ご一華麗に切れるぜ。信長様の命で秀吉殿に処刑されたのでは。お前や信長みたいな人種には分からねえさ。俺が何で生きているか、何でここにいるのか。仲間の仇を討つために地の獄から這い上がってきたと。それだけじゃねえ、ぶち抜きに来たのさ。新しき世への風穴を、そして信長を。信長様は討たせません。信長様は私がこの手で撃たねばならぬのです。譲れねえってかい。ともかくも標的は同じ。しばらくは同行させてもらうぜ。本能寺の兵は少数、一気に攻め入り信長様の首を取ります。来るか光秀、うぬがこの信長に背ききれるか見定めようぞ。この状況で本陣を狙ってくると、何としても守りきるのです。速やかに二条城に入る。そこを拠点に父上を援護するのだ。見てな、切り進め。戦なき太平の世を見るまで。洋閣寺からもう二条城へ。何か特別な仕掛けでもあるのでしょうか。敵将討ち取ったり。
兵が足りぬ。剣意、長松、今日脱出し、援軍を呼んでまいれ。開門。呼ばれてはまずい。彼らを逃がしてはなりません。お見事。ほんの小手調べよ。本能寺に簡単なく増援を派遣せよ。さすれば父上は軍備を整えられる。制圧しましょう。門を守る将を撃破するのです。見てな。援軍が来るまでに日数がかかるはず。今は信長様との戦いに集中しましょう。時は今。我がこうにしてくれるわ。出過ぎです。貴重なサイン。知らずめ。決まったな。せん、救援こう。ここで倒れるわけには。ま、最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。見事な手前、簡単を禁じ得ません。また持てちまうな。俺の見せ場だ。敵将、撃ち抜いたぜ。最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。見事な手前、簡単を禁じ得ます。参らん。また持てちまうな。俺の見せ場だ。
戦救援コール。これしき切り抜けねば。敵将撃ち抜いたぜ。本能寺へ増援を送れ。父上は何としてもお守りせよ。解剖途中で見失っただと。用意周到な信長のことだ。隠し通路があるんじゃないかね。忍者、なんと見事な。切り進め。戦なき太平の世を見るまで。勝負いたせ。時は今だ。今そらせ。敵将討ち取ったり。全て立つ。ブーム競おうぞ。また持てちまうな。撃ち抜いたぜ。援軍は全部潰した。一部の隙もなく追い詰めてやるぜ信長。戦救援コール。ここで倒れるわけには。また持てちまうな。俺の見せ場だ。手前、簡単を禁じ得ません。ま、雑賀衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。色男が勝つってわけさ。ここは引くぞ。見事な手前、簡単を禁じ得ません。戦救援コール。ここで倒れるわけには。ま、雑賀衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。また持てちまうな。やんぬるかな。決まったな。二条城に迫ったか。我こそは織田信長が嫡男信忠。謀反人どもここで成敗してくれる。見てな。あんたかっこいいぜ。
方には敵が寄るってか。切り進む。戦なき太平の世を見るまで。お力添え感謝いたす。けには無双の色男、ここに参上ってな。激しく行くぜ。で、色男が勝つってわけさ。見事な手前、簡単を禁じ得ません。押して参る。二条城へ進軍せよ。信忠様とで逆賊めを攻撃じゃ。激しく行くぜ。狙いはありません。全軍本能寺、今こそ信長様を討ち取るのです。また持てしまうな。信長様のもとには行かせません。決まったな。まだ敵に兵力が残ってたか。放っとくと本陣は危ないね。
戦？普通になしだろ。雨が少し。本陣に敵が。すぐに排除しなければ。兵を討ち取るのです。切り進む。戦なき太平の世を見るまで。バカな。遅れを取るだと。救われるなら女性が良かったんだが。光秀様、なぜこんな愚かなことを。ランマル、これは考え抜いた末の結論です。その愚かさに気づく時には遅いのですね。かわいそうな光秀様。最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。時は今が今。戦救援コウ。いい男には敵が寄るってか。この天下無双の剣で太平を切り開く。急げ。いざ戦わん。これで被害を食い止められるでしょう。ここで果てるわけには。なんと素晴らしき戦果よ。時は今が今。さすがですね。信長様、どうかお逃げください。開門。私を撃たないと先には進めないわ。それでもあの人の元に行くという。押して参る。我が剣が心を切るためにあるのです。さてし
事だ。父上、お見事にござりまする。ま、最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。あの人は撃たせない、誰にも。どきな、あんたには恨みは。恨み？かわいそう。そんなものみじんも覚えてないのに、あの人。ま、最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。俺の見せ場だ。決まったな。入るか、身の程知らずめ。お任せを。禁じ得ません。見逃されるなんて、これ以上の屈辱はない。ルッセ、いついかなる時も女は殺さない主義だ。開門。来い、光秀。私は今信長様を超える。背ききれるのは光秀。雨がしたしら互角を。私は戦なき地平をこの手で掴みます。で、あるか。ぬるいわ、光秀。光秀、苛烈に攻めよ。信長を、乱世を、おふりたいのなら。信長様、明智十兵衛光秀、全身全霊をもってあなたを倒します。あんたかっこいいぜ。ウヌが生きておるということは、猿もまたその子。あいつはてめえや光秀とは違う。あいつの戦はこんな戦じゃねえんだ。ほう、ヘラヘラ笑うんじゃねえ。その笑いぶち抜いて仲間の敵取る。激しく行くぜ。ま、最下衆は無敵の鉄砲傭兵だからな。参りました。
を切りたくなかった。あなたを超えたくなどなかった。無価値。信長様。光秀、最後まで背き切ってみせよ。信長様。天正10年6月、織田信長は本能寺の炎に消えた。